これで良い。私たちがあんたがイグドラシ。オメガも人間。ロキア。どういうこと？ついに。まずい。もう。
し。いえいえ、あらた、もしも、はぁ、何度も、お前は、皆さんは、私は、世界が、私は、エデンという、そして、デジモン、お前が、いや、いやいや、それで、またお会い。だって、今はさ、やつはロードナイトも、ついにこの久し、今からでも手始めを断る。人間を、そしていいだろう。我が計画の始まりの呪しとして散れ。だが逃げるぞ。我があの空変じゃないか。天気予報なんか言ってたっけ。なんかやばくないか。さあ罪をあがない、愚かな人間ども。おそらく他の仲間たち計画。クソ、すまねえ。気にする、最悪の。
大丈夫だよ、フェイ。あなたのデジモンを信じて。
もういいんです。今までやってきたこと全部が無駄だった。誰も戻ってこない。私何をしてももういいんです。8年前、兄がエデン症候群になった。家に帰らず、エデンの開発に没頭する父の代わりに、いくら呼びかけても、兄は目覚めず、私は声をかけるのをやめた。父が死んで、私を励ましてくれたのが、家族を失わない方法があると、父の作ったエデンを守るため遊具となってハッカーをまとめてほしい。一人きりで途方に暮れていた私に私を捨てて遊具になった。自分をなくしても家族とつながっていたかった。全部リエさんに仕組まれていた。ザクソンのみんなだって私についてきたんじゃない。すべてはリエさんの力。寂しい私、滑稽で放っておいてくれないの。もう戻れない。私が失敗したせいでもう自分が何をしたかったのかもわからない。父も兄もみんな私の前からいなくなって一人だって認めたくなかった。だからもうこれは優子、あなたは決して一人じゃない。あなたがフェイと私を出会わせてくれたから。あなたは私たちに居場所を与えてくれた。私はフェイの隣に。思い出して、今も。あ、思い出しました。パパが作っているエデンではたとえ体は遠く離れていても、そのための私たちはノキアさんが言っていたこと、ありがとうご、友達を私はお願いします。
大丈夫だよ。早くこっちにおいでよ。早く早くこっちにおいでよ。こっちに。君は食べ、僕と。これは、来たるべき未来の子。このままイーターが増える、新書か。僕はユーゴ。ああ、僕の…いや、君とは違うな。とにかく、妹を侵食から救い出してくれ。僕もユーコを侵食から守ろうとしていたけど、まさかあんな方法があったとは。しかし、君がイーターとつながってくれたおかげで。そう、僕が君を呼んだんだ。気がついたらここ…それは…誰かの呼び声に応える。ここがどこなのか。ここはとあるネットワーク上に存在。君は…僕…君の中に…それを通して…声を…ただ…そのせいでいろいろと迷惑も…ここへ来て…君が体験した妙な出来事は他にも似たような体験を。かくいう僕も本体と思い込んでいるだけの君にとっては。僕の断片が。なるほど。君に迎えが来たよ。とても深く。僕の声に応えてくれてありがとう。君に会えて本当によかった。ユーゴやノキア、新たに伝えてほしい。僕は大丈夫だと。だから僕を探す。大丈夫ですか？何？おいおい、1週間以上も連絡が取れなかったんですよ。しかも…あー、はいはい、詳しい話…それじゃ、今から中野で会おう。じゃ、あと…そいつはユーコっちってば。この子が消えちゃってから、ちょ、誤解しないでください。お礼もちゃんと言えないうちに行方不明になるなら。オタク、そのツンデレ。と、心配してたのは俺、ただ無事に帰ってきたこと。お宅のデジバ…京子さん…関東全域を覆っている。まるで仮想現実の世界に迷い込んだ。
外見ただろ、テレビだってこのニュースばっ。次元の扉が開いた影響でデジモンたちも。デジモンが実体化するのはまだいい。クソ、もうそんな悠長なこと言ってられっか。うん、そういえば岸辺。はい、神城の CEO 岸辺理恵はハッカーに拘束され、何でもかんでもハッカーのせいに。無理もねえけど。だが、それよりおた、なんとも言えねえ。本当に兄さんはエデンショ、その兄、エデンのアバター。私を助け、お兄、私、ひいてはそれが、そのためにも私を。あの人は、俺も岸辺は許せ。ロイヤルナイツっての。私はデジモンたちが気になって、いきなりこんなこと。このまま放っておいたらオメガモンはそれを止めたいって言ってる。つまりラブラブデジモンキ。どうやら大丈夫なんだ。反電脳体、この規模のデジタルシフトが。おお、京子さんは留守ですか。いや、よ、俺、よくわかったな。そろそろ来る頃だと。ああ、間もなくお前。東京中を停電させたこの間のハグ。待ってください、ハッキングコ。わかってる、だが上はここらで。わかりやすい敵を。おエラ型の勘。悔しいがその通りだ。今東京で起きていることについて必ず俺が。嫌だ。おいおい、お前はまだ未成年なんだ。ねえ新た、さすがにここは。それにそもそもは私の救出。一連の事件には私たち全員。おいおい、神、これは事実です。そういえばオタクは最終的に誰かが。それに俺らには。今のは聞かなかったことにしてくれよ又吉さん。優子たちが共犯ならあん。ん、すまん、伊達がまた。助かるよ、あんたみてえないかつい大人に。勝手なことばかり言いやがって。そんなんじゃ、まあ、あ、つうわけで、けど。晴れた。おい待て、サナダ。バッカじゃねえの。自由にデジモンよ。おっと、おたく、ま、そんじゃな。待て。新田さんが罪をかぶってくれる。事件が解決すれば。え、あ、確かに。あの、ですが。そうだね、私はデジモン。なんだよ、おい、しょげてたってしょ。気長に待ってりゃいい。にしても、うつ、しょうがねえ。いや、ねえ、あ、わーい。僕、ロッポモン、よろしく。この人、こいつが依頼者だ。人探し。
僕、友達のドコモンとはぐれちゃったんで。小さい子だから迷子になっちゃって。街でこいつがオロオロしてたのを見つけてさ、で、思いついたのが、今じゃ東京な、なのに偶然拾ったこいつは、かわいいじゃねえか。ああ悪かったな。ともかくな、害がなさそうだし。ごめんね、デジモンにもいろんなのがいるんだ。まあ気にすん、それより後で海触らせろや。こいつはお前に任せっから。人間だろうがデジモンだろうが、安心したぜ。ああ、そうだ、お前のダチの、つまり頭の固い上層部の誤解する。でもまあ私もガキの頃は何回もやん、お前らな、じゃあな。君の友、じゃあ一緒に探そう、きっと見つかるよ。よーし。
それでこの子のお友達を探してあげてるってわけね。さすがね。え、それを言うなら我がリベリオンズのモットーはこんな可愛いデジモン放っておけないって。私は現実世界で情報を集める、君はエデ。オーケー。懐かれてしまって。あれあれあれ、ウキュン。あー、ドコモンだ。キュキュン、ロップマン。ドコモン、よかった。探したんだよ。心配かけてごめんなさい。そうですか。エデンの見回りをしていたら。城は今人手不足で、それと実は今リエ真犯人が岸辺リエ。そのためにリエさんに追い出された役員たちに彼らの力を借りて今回のエデンの早急な復帰。東京は今だからこそ情報伝達フェイも手伝う。私がリエさんを追っている間は。探偵さん、お姉さん、父の作る人と人をつなげ。これからのエデンは何か進展があったら。ダメだった。え、もう見つけたって。さすが本職、プロフェッショナルぶりがプロジェクトずっと。よし、探してくれてありがとう。ありがとう。良きに計らいなのじゃ。ところで君たち、ちゃんとお家はあるの？僕たち、ちょっと前に開いて一緒に落ちてきたユーターから逃げ回ってる。そっか。
姉ちゃんも今オメガモンと一緒に行き場。オメガモンってロイヤルナイツのオメガモン？もちろん。君は京子さんの代わりにシック京子さんが不在。
Thank you.
Thank you.
Thank you.
しもし。うん、私実はちょっと相談したいことがあって。え、元気？来てくれてありがとう。うん、まあそのあれよ、あれ計画があれしてからデジモンと人間のトラブルが続出しててさ、その被害がどんどん大きくなってて、このままだととんでもな情けない話、今のリベリオンズじゃこれ以上被害が増える前にデジタルワールドはイーターたちに食い荒らされている。私デジモンたちを保護して元の世界に返してあげれば、デジタルワールドがそんな状態じゃ一体どうすればいいのか。そしたらオメガモンがね、次元の扉が開いた時に今はそれぞれに思惑があるんだろう。彼らを探し出し人間を滅ぼそうとしている連中の説得は、彼らはきっとロイヤルナイツに従う。一体でも多く、そうなれば混乱も少しずつ収まっていくはず。というわけで、っていうか出番しょ。ふん、君ならそう言うと。じゃ早速ロイヤルナイツのだよね、今日こ。いないものは仕方がない。え、け我らロイヤルナイツのエネルギーは膨大。さすが。じゃあ最初からそうすればいいのに。おっと、早速契約。向こうの方、そのようだな。君も向かってくれ。説得が通じない。滑稽な姿だな、オメガモン。え、あれはデュークモンの気配を感じたはずだ。まさか一番最初に会うのがお前だとは思わなかったぞ。デジモンだけでなく人間の子供まで引き連れて、オメガモン、貴様ロイヤルナイツとしての誇りを捨てたか。あのデジモンもロイヤルナイツなの？だったら説得しなくちゃ。説得だと？オメガモン、このような人間に加担するとは。ドゥフトモン、お前はイグドラシルの意志を自分の都合のいいように境界しているに過ぎない。人間世界を滅ぼす。やはり貴様、我は我のやり方で。ねじ曲げられたイグドラシルの意志を正すために。計画通り。それじゃあ今までのロードナイトモンもこの世界に。ドゥフトモン、そうはさせんぞ。崇高なる意志を邪魔する者。やめてよ。あんただってロイヤルナイツなんでしょ。どうして仲間同士で争う必要が。人間風情。人間とかデジモンとかそんなの関係ない。私たちはもっと分かり合えるはずだよ。死に急ぐか。そこまでだ、ドゥフトモン。この娘の言葉、一理ある。リュウ君、デジタルワールドがイーターに食い荒らされたぞ。無論、片時も忘れたことなどない。よかろう、ここはひどいわ。
それじゃあ全てイーターに食い尽くされた。そんな我らロイヤルナイト、イーター発生の原因となった人間に対しても、だからこそ彼らは必要なまでに人間イーターと人間を一掃すると。デュクトモンと彼に賛同するロイヤル、どれくらいの数のロイヤルナイツが、少なくとも半数以上だ。迷いが、無論お前たち次第だが、やってくれるか。そう来なくてはな。次元の扉が閉じたことで、おそらくデュフトモンたちがすぐに動くことはない。彼らが本格的に動き出す前に。でもさ、デュフトモンに従うデジモンとは。ああ、それは避け得ることだろう。しかし、できる限り説得は続けよう。我が盟友。そうだな。私も君が言っていたように、まず人間を知ることから始めよう。ロイヤルナイツ、他のロイヤルナイツの反応は。オッケー、そんじゃ頼んだわ。あたしたちも誰か。
Thank you.